枝豆を買ってきました。枝付きの枝豆。こんにちは。今日は朝からまた野菜を買いに行ってきました。今日はね、午前中9時前ぐらいに行ったんですけど、そんなにすごい暑くてこう汗が吹き出るっていう感じではなかったんだよね。やっぱり午後1時ぐらいからね、結構辛くなりますよね。 それで今日は何を買ったかお見せします。そう、あ、ちなみにね、この黒のブラトップはこの間のユニクロの購入からまた追加で買いました。私ね、この白のブラトップはあの時買ったんだけど、黒を買わなかったんだよね。で、なんかいろいろ着回しするときにやっぱ黒は必須だろうって思って慌てて黒も買いました。割といろんなこう下に着れるので便利です。といってもね、暑くてね、まともな洋服が着れないはい。で、今日は何を買ったかっていうと、これ枝豆、これ200円でした。あの、枝がついていて、こう余計な葉っぱはね取ってくれているので、いい感じにまとまってもう間違いなくこれはね、今日の当てになると思いますなんかフライパンでさ、塩でこう蓋をして蒸し焼きみたいにするの、それで食べようかなと思って。それが一番美味しいよね。なんかこうちょっと香ばしい感じになって、そう、なんか茹でるとデロって感じになっちゃったりする場合もあるから、蒸し焼きでやるのがね、すごい美味しいと思います。まずは枝付きの枝豆、それからニンニクを買いました。なんかこれはね、横浜で採れたニンニクだそうです誰かなんか多分横浜で作ってる人が委託販売してんのかな、なんだろう、よくわかんないけどニンニク、私ね、ニンニクって冷蔵庫でいつも保存してたんだけど、ダメなんだってねもう今まで知らなかったんですけど、そういえば冷蔵庫に入れておくとかびるんだよね、この根っこのところとかが。あの、袋に入れて、ビニール袋に入れていつも冷蔵庫入れてたんだけど、それはダメらしい。やっぱあの、風通しのいいところにこんな感じでネットに入れて置いておくっていうのがね、一番保存にはいいらしいです。でもそれにしても暑いからどうなんだろうね。まあ、ちょっと涼しい場所に置いてみようかなと思います。ニンニク、これは150円でした。これが200円ね。それからまたナスを買いました。ナスはね、3本で150円だったんだけど、これはなんと傷物で100円になっていたので、別に傷があってもさ、いや、新鮮さは変わらなそうだったのでこの50円引きの傷物ナス100円で買ってきました。全然いけると思うんだけど、まあ食べちゃえば一緒だよね。それから夏といえばインゲン。インゲン美味しいよね。やっぱりさ、インゲンいろいろ肉巻きとかいろんな食べ方があるけど、やっぱり私はお湯で茹でてマヨネーズで食べるのが一番好きです割とね、長く茹でる、さっと茹でるっていう感じじゃなくて、割としっかり茹でて、こう柔らかくして、こう筋とかも柔らかくして、まあ筋は取るけど、でも、やっぱり食べた後に筋が残ったりするじゃないですか。で、なんか何回かやっていたら、いや、インゲンって割としっかり茹でた方がいいなってことになって、そう、インゲンはね、しっかり茹でてマヨネーズで食べるのが大好きです。レンチンとかじゃなくてちゃんとお湯で茹でる。やっぱさ、レンチンとお湯で茹でるって全然味違うよねじゃがいもにしてもさ、お湯で茹でるってやっぱり美味しいと思うので、これお湯で茹でます。しつこいかそれからこの間買わなかったピーマンが4つで100円です。すごい新鮮でいいピーマンなので、なんか肉詰めとかなんかにしたり、あとはちょっとぬか漬けに、1個ぐらいぬか漬けにしてみようかな。あの、半分に切って中の種を取って、そして中にこうぬか床を詰めるような感じで、なんていうのかな、ぬかにこう挟まる感じで漬けると割とちゃんと浸かるので、このままだとね、やっぱりこういうなんていうの、トマトとかナスとかこういうピーマンって表面がなんかこうツルツルしてるじゃないですか。いかにもこう味が染みない感じそういうものってだいたいこう皮を剥くか切るか、なんかこう挟んでとかじゃないと漬からないので、そんな風にぬか漬けはつけています。はい、ピーマン100円でした。
それからいつもの定番はキュウリ、これも100円、3本で100円です。キュウリはね、もうぬか漬けに、毎日ぬか漬けに入れてるからあっという間になくなるね。それからじゃがいも、これ150円でした。ちょうどいい大きさ、私にはあまりね、大きいと一つでもかなり大きいのってあるじゃないですか。こんなの、あれ1個でもね、割と料理に使うには大きすぎたりするから、これでちょうどいいかな。これでね、数で調整するっていうのはいいと思います。あの、実家でもらってきたじゃがいもがそろそろなくなるので、これも多分ね、新じゃがで最近できたのかなって思うんだよね。そう、だからじゃがいも買いました。結構ね、じゃがいもそこの農家さんで買うと、冬とかは、お正月明けぐらいに行って置いてあるんだけど、結構なんかシワシワのもうなんか新じゃがじゃないからシワシワになってるじゃがいも売ってるんだけど、それでもね、まあ味は美味しいので買うんだけど、じゃがいも買いました。そう、それであと、帰りにね、ちょこっとまたお花屋さんによって一つまた仲間が増えました。これ可愛くない？このちょっと、まあパッと見ポトスと同じじゃんって思うかもしれないんだけど、この葉っぱがすごいの、なんかマットな感じで、いや、いいなと思って。で、他のね、鉢はね、上に伸びてたんだけど、なんかこれだけ、なんかちょっと失敗しちゃったかなっていう感じの鉢で、こう横にこんなつるっぽく伸びてたんで、あ、なんかこれいいなと思って、こういうの買って育てる方が楽しいなと思って、あんまりね、こういっぱい生えてるやつじゃなくて、ほんちょっとしか生えてないのを買ってきました。それで名前はね、覚えられない、フィロデンドロンシルバーメタルっていう。フィルデンドロンっていうのはさ、ディスキディアとかと同じように、まあ、いろんな種類がある中の、そのいろんな種類がある植物の総称をフィルデンドロンっていうみたい。ディスキディアもそう、ディスキディアなんとかって、こう、あ、最後の名前がこう個別についている。それと同じように、これはね、フィルデンドロンシルバーメタルっていう、多分この葉っぱがこう本当にシルバーメタルっていうかな、なんていうの、本当にマットでちょっとシルバーがかった感じなんだよね。だからだと思う。かわいい。これさ、あの、棚の上に置いてこう垂れさせたいなって思って、こう一目惚れして買いました。これは395円ですあと1個、なんかこの肥料を買いました。液体肥料ね。こんなのさ、すごい大きいやつ、大きいのを、あの、ホームセンターで買えばいいのに、いつもね、ホームセンター行くたびにね、忘れるんだよね。それで、そしたらその花屋にこんなちっちゃいのがあったので、まあ、とりあえず買っておこうと思ってこれ買いました。でちょっとね、今日はその帰りに、コンビニに寄って印刷をしてきたものがあるんですけど、一つお見せします。ちょっといろいろね、まあ、動きというか変化というか刺激というかあって、私の住んでいるマンションの、下のね、会議室というかあるじゃないですか、あのコミュニティルームみたいなマンションの中に、そこをね、使って、やっぱりこう手芸の、まあ、会というか、勝手に集まって手芸をするっていうのをね、まあ、一回ね、やろうと思ったんだよね。2020年だっけ、そう、多分2020年頃やろうとしたんだけど、もうコロナでもう全然なんかどうにもならなくて、結局マンションでのやめたんだよね。あの、何しろお年寄りが多いので、まあ安易にできないかなと思って、そう、それでね、その時はやめたんですよ。そう、それで、レンタルスペースを借りて、2020年とかにはあのやったんだけど、やっぱりコストの関係とか人数の関係とかで、あとやり方だよね、内容いろいろね、こう難しくて、結局そこで、まあ、何回かやっていないっていう状況で、もう私も諦めてたんですよ。やっぱ場所を探すってすごく難しいし、わざわざね、お金を かけてまで場所を確保するっていうことはちょっと違うんじゃないかなって思ったんですよ。だから、でもなんかこう体が動かなくてっていうか、まあ思考停止というかどうしたらいいか分かんないっていう状況で、結局その編み物とかその手芸の方はね、活動、まあ、あのズームとかやってたんですけど、まあ、ズームは、正直あのまま続ければよかったんだけど、なんか私としてはこうオープンな形で
やりたいなっていうのをね感じたんだよね。あんまりこうズームで、お金をかけてお金を徴収してズームで参加してもらうよりは、汗かいてきちゃった。まあちょっともっと誰でも参加できる感じでオープンな感じでやりたいなって思ってたんですよ。そう、それで今回はこのマンションのねそのお部屋を借りてやることにしました。マンションのね部屋はねもうほんと安いですよ。ほんと3時間でね、600円とか、あともう本当に商用とかになると2000円ぐらいかかるけど、でも 3時間でそれだけ、しかもちゃんとエアコンもかけてあるので、まあまあ安くやるにはいいかなと思って、もうそれにねもう本当に自分が何ができるかってわからないし、まずはそういうところから始めた方がいいなっていう結果になって始めることをしました。それで今日はちょっとこの一緒に手仕事しませんかみたいな、こういうチラシを作ってマンションの掲示板に貼ってもらうんですけど、ちょっと担当の人がまだ留守だったのでちょっとまだ進めてないんですけど、このチラシを作ってきました。でどうしてこういうことになったかっていうと、実は昨日この間ね、最近この私の住んでいる地元で知り合った人がいて、その手芸をやる人を知り合って、それで会うことになったっていうお話はライブの時にしたんですけど、でその人のやっているイベントに昨日参加したんですよ。家からちょっと30分ぐらい電車で行ったところなんですけど、そこでみんなで黙々となんか一応ね名目としては何々で何々を作ろうみたいな、なんかそういうのあるんだけど、行ってみたらみんななんかフェルトやってる人もいるし、縫い物やってる人もいるし、ミシンやってる人もいるしみたいな。で私は途中編みかけのものを持ってって編み物をしてました。結構ね3時間ぐらいだったんだけど、黙々と和気あいあいと楽しかったです。そうで、その人はなんかミシンを持ち歩いて車であっちこっち何か所かもう決まった場所に行って、そういうイベントというか集まりをワークショップやったり、自由に何かを作ったりとかマルシェをやったりとかいろいろやってるみたいなんだけど、そう、あ、いいなと思って、でいろんな話も聞けたんだけど、まあ、その人からの話ではなくて、今回はねそこに参加した方が一人いて、その人も初めてだったんだけど、私も初めてで、隣にたまたま座ったんだよね。でその人はねなんか妙にねこうなんだろう、熱く語って、なんだろう、私普通だったらあんまりこうなんか決めつけてこうしなきゃダメよとか言われるのは大嫌いだから嫌だなって思って、あ、もうなんかもう話聞きたくないってなっちゃうんだけど、なんかね昨日その人と喋ってて、その人のね何かな、熱意っていうか喋り方っていうか説得力っていうか、なんかねすごいやる気なのかな、バイタリティかな、なんか違うんだよね。全然こう嫌な感じを受けなくて、こう無理やりねこうしなきゃダメよとかっていう風には取らなかったんですよ。でその人がまあ、私もいろいろ話したんだよね。こう今不動産の仕事もやっててね、こういう状況でまだ全然売り上げもないし、もう編み物なんかでは食べていけないから、もう全然活動もやめてましたみたいな、そんなことをこう話したら、なんか急にねもうねできないとかね、どうしたらいいかわからないとかね、そんな可愛いこと言ってる場合じゃないのよとか言ってそれで3月頃からその不動産もやってるって言ったら、もう3月から始めてるんでしょ、そろそろ本気出しましょうよってなってそう、とにかくもうね決めたこととかやりたいって思ったことはとことんやってみなきゃわからないじゃないとか言って、どこでねどんなつながりがあるかわからないんだから、もうさっさともうガツガツ行きましょうとか言ってもうなんかすごいの、すごい、うーん、なんで私もね自分で不思議だったんだよね。これ嫌な感情がすごい全然なくて、無理やりこうやらされてる、勝手に決めつけられてるっていう感じは全然しなくて、それよりはそっかやらなきゃってなんかねこう背中を押してもらえたっていうかね、そういう感じだったんだよねそうだからさ、なんかこう人の言うことで振り回されてこう動いてるっていう風に捉える方もいらっしゃるかなと思ったんだけど、でもね私も今まで手芸の活動についてもさうまくいってなかったし、なんだか何やっても中途半端でどうしたらいいか分かんないってぐじゅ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 こう立ち止まって全然何もしてなかったじゃないですか。だからさ
まあ、よかったかなと思って。確かに不動産と手芸とは全然違うけど、でもどこかでそういう人のつながりっていうのはすごい大事で、どこでどんなことに出会うか、どんな人に出会うかってわからないじゃないですか。そうだからさ、まあとにかく思ったことを活動としてやってみようと思って、でもしも、まあこれは、まあ、もしもの話はあんまりしたくないんですけど、まあ、会社ので働くっていうことになったらなったで、まあそれはそれで前向きに受け止めて、できる範囲で活動を続けていこうって思ったんだよね。だもなんかさ、もたもたしている場合じゃないよねって思ってはい、そんなんでね、まあまあ、第一歩というか、ちょっととりあえずはこのマンションのお部屋を借りて、まあ、外からも参加してもらっても OK っていうことで、それでちょっとね、借りるの、部屋を借りるのに600円ぐらいだけど3時間で600円安いよね、かかるんだけど、このマンション内の人だけだったらね、タダなんですよ、タダで借りられるの。まあでもそんなんで借りられるから、そこでやってみて、まあ、それは人が来なくても来ても来なくても続けるっていうこと、月に1回最低1回でもやって、まあ1回ぐらいじゃないと私も続かないのでうん、そんなんでちょっとやってみようと思います。あ、ちょっとね、ほんとね、いろいろ試して動かないと分かんないね。まあまた何をやりたいのか分かんないよ、この人はって思われるかもしれないんだけど、いやだからさ、自分がやりたいことはいっぱいあるのよ。でどれがこううまくこう継続してこれからも続けていけるのか、自分にとっていいことなのかとか、そういうことをこう何選択していくっていう過程だと思って今やっています。まだね、まあ、何歳まで生きるか分かんないけど、これからも長いんじゃないかなって思うので、ああ自分のこう生活は自分で作り上げていった方が絶対いいと思うんですよ。どこかの会社に依存していたら、いつかはねその会社も辞めなきゃいけないし、そうだからね、そんなんでやっぱり今までの暮らしとこれからの暮らしって違うじゃないですか。まあ、今までは学校行って勉強して結婚して子供ができて孫ができてって、でもこれからはまた違うよね、その後の話で、孫が成長して結婚してとかどんな学校に行くのかとか、まあ分からないけど、また違うこの先の暮らしがあるから、それに見合ったね生活ができるように自分でまあ四苦八苦しつつも毎日こうやっていけたらと思います。はい、ではちょっと長くなっちゃったけど、はい、今日はこれで終わりにします。さよなら。あ、そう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 、このさ、これユニクロのこのストレッチパンツね、これ涼しいよ。私もしかしてカーゴパンツより好きかもしれない、これね、涼しい。カーゴパンツはねやっぱちょっと太い分なんかね暑いんだよね作業するにはいいと思うんだけど、はい。
きました。今日の朝ご飯兼昼ご飯、卵サンド、卵のホットサンドとぬか漬けとアイスコーヒーです。はあ、いつもね、食べようとするととか飲もうとすると洗濯終わるんだよね。はい、ではいただきます。